今からいい方を渡していく。なんだあれは、釈迦の手の中にコスモが燃焼している。 この程度の実力のものが、この諸女級まで登ってこられたとは未だ信じられん。下のゴールドセイントたちがあえて手を抜いたとしか思えんな。往生には逃れ、この釈迦ゴールドセイント12人の中でも最も神に近い男と呼ばれている。 弱者に対する慈悲の心は持ち合わせていない。いや、こうして苦しんでいる者にとどめを刺してやるのも慈悲というものかもしれんな。ん？なんだこのコスモは。 俺の弟や共にそこまでしたい。そうの覚悟はできているのだろうな。一騎よ、私の指に傷をつけたくらい私に。何をしてるし、そのくらいの傷では止まらんぞ。先ほどのブロンズ製の刀をぶつけたかい。 君も弟たちと同じように葬るのだ。甘いぞ、シカ。この一気に通じるからやってるのか。なるほど。それだけ。さすが人のとこまで残ってこられた。神に近いと言われている男だ。この一気に押されているぞ。 あの時から少しは成長したようだ。一度あったのが君は一度とどめを刺されることを、この私に見逃してもらった。あれ、私は君を刺された。君がいつか吹き飛ばして私の目の前に現れる。 バカ、俺は幻を見ているのか。多少なりとも地獄を見てきた君を陸道輪廻へ落とそうとしたのは私の過ちだったようだ。天の降臨は完璧に定められた調和を取り出す。 調和を乱す者を完全に葬る究極の戦。何？君の六感すべて断ち、フェニックスといえど二度と立ち上がれぬよう完全に葬ってやる。剣舞降臨。 最後に虚しく動き続けるその心臓を求めて陸道輪廻に落としてやるのだ。全部慈悲だ。シャタ、今度は僕が相手だ。無駄無駄死なせるわけにはいかない。うん。 死に損ないの君が出てきたところで何ができる。シュッ、どいてよ。釈迦は俺が倒す。この。
この一気が。兄さん。バカな。一気のコスモは恐ろしく増大していく。まさかこれが第7か。究極のコスモ、サタン戦士。一体どういうことだ。一気の六冠は全て勝ち切ったはず。モールド戦士としか獲得していないセブンスの地図に目覚めた。シャコ、聞こえているだろう。一気どうしたのです。なぜ強行の後に加担しているのか。ちょっとこいつを見ることにあるまい。どうしたいっか。私には善悪の判断ができるということが信じられんよ。死の世界へ誘う。天下降伏、天空降臨。オルル、天下降伏。さよ、お前の目は二度も通じぬ。お前のことも知らぬか。お前のデスクイントを踏みにからなくて。あの時だよ。オルル、どう、地獄を見た感想。聞いても無駄か。これだけしゃべる。もはやお前に俺を力は残っていない。結果を追って出された君の命の報告をもう燃え尽くそうとしているのだ。死の覚悟など遠見できているわ。神に命を求めてこの地域で命を投げ出せずとも甘くはないはずだぜ。この地域で降臨を。そうの信者、神に最も近い力を持つと言われるお前を倒すのは不可能だ。さあ社会、俺と自慢のことやらの辛さまで言ってもらうぜ。愚かな、自分の命を捨ててまで相手を倒すなど、そんな勝利に何の価値がある。さらばだ社会、聖夜たちと共に最後まで男らしく戦うんだぞ。兄さん、死ぬ、人間がもし生まれ変わるなんてことが本当にできるのなら、この次に生まれ変わってきた時、お前とはまたあなたの弟